はい、どうも、山龍です。山龍です。今回は今回もこれをやっていきます。というわけでね、今回何弾きたい、何弾きたい、希望、希望として今天気いいじゃん。今回はね、そうだね、天気いいから外行きたいんだ。旅か劇か、じゃあ聞いてください。今回じゃあ俺が弾きます。OK。 うん、ちょっと待って、意外といっぱい入ってる。はいはい、そっち、はい、ドン。おー、1番、旅じゃん。お、ほんとだ、旅だ、旅。一緒に変な旅先でなんかさ、やりたくない？そうだね、旅先でもう一回弾くか。そうするか。で、劇とかゲロゲロゲンとかそこら辺弾きたい。ゲロゲロゲン、あ、ゲーか、ゲーだからね、ゲー。じゃあ、そこら辺狙っていくか。レッツゴー。うん、はい、どうも、山龍です。山龍です。たっどうぞ。なんかね、変なとこ来たんだよね。瞬間、瞬間移動してる。今日1月16日のね、3時ぐらい。11月16日の3時ぐらいに、なんかよくわかんない海に来たんだよ。チェダーチーズ味ってあったの？チーズでも食えないんだよ。なんだろう、こんなとこまで言うのあれやけどさ、動いてる。何それ？あ、俺がまだ一個も編集してない、あれか。風とともに揺られてる。何だっけそれ、見えねえ。なんかやる。あ、それ覚えてるわ。 3,2,1 ポン。じゃん、鳥が飛んだ。3番。このシチュエーションで元気。劇というのはですね、そのまま劇を取ります。今そのくじを引いたその人数と場所でどんなに短くてもいいんで劇をします。いや、最悪3分は取りたくない？短すぎでしょ、1分。まあとりあえずここから劇の映像になります。いや、どうぞ。劇の映像分けるかもしれない。もう帰る、帰る。売店やってたよ。マジで？うん。さっき休みとか言ってたじゃん。あ、チキン。でもやってた。マジか。うん。やす、コーラ？あ、買ってきたよ。マジで、お疲れさん。いくらだった？150円。50円？意外と高いもんだよ。ねえ。うん？なんで減ってんの？うん。いや、チキン。え？なんで食ってあんの？知らない、知らない。食ったでしょ。え、食ってない、食ってない、食ってない。いや、食ったでしょ。食ってないから。いや、口についてるもん、チキンの皮が。食ってない。何それって人の勝手に食べるの。食ってない。食ってんじゃん。食ってない。食ってあるって。お前しか食うやついないもんだって。ここにも、ないって。今出したんだよ、これ。袋から、俺は今出した。名前が先に食って入れたんだろ、袋に。そんなことしてないよ。で、なんで食ってあんの？知らん、知らん、元から食ってやってんの。なわけないだろ。しかもご丁寧に袋まで食いやすいように切ってあるじゃん。ねえ、どういうこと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 。知らん。だからこんぐらいあったんだよ最初。はん。ねえ、なんでこんなしかないんですか。知らん。で、分かった分かった、今言った、正直に言ったらもう来んないから。え、これね、問題だよ。え、でもさ、俺さ、自分のこういうさ、ポップコーンあるしさ、たくさん食うもんあんのにさ、それでもお前のもん食うってさ。いや、俺が聞きたい、それは。どんな欲張りで。俺が聞きたいっつの。俺食わないって。で、今言ったらもう怒んないから。俺ケンタッキー好きじゃないって、前々から話してたよね。今言わなかったらコーラかけるよ。やめて。いいの、じゃあ正直に言うよ、もう。いいじゃん。ね。え、でも俺さっきさ、一緒に買うときさ、って、うん、俺好きじゃないから買わねって言ったんじゃん。それで俺買わなかったんじゃん、それ。それなのに俺が食うとおかしくね？いや、だから、お前の言ってることがおかしいんだよ。何？お前しか食うやついないんだわ、この場に実際。いや、知らんって。知らんの、知らんじゃないの。他に食うやついないじゃん。
そういうのやめてよ本当にさ。いやだから俺はねここに来るまでに残してたんだよ。ここに来て食べたかったら。なんで食ったの？食ってないって。俺がやりたいって言ってたのに。俺がやりたいって言ってたんだよ、食い、ここで食いたいなって、うん、それを一緒に話してから俺だって知ってるよ。でも正直にさ言ったらもう怒んないから。本当に？うん、本当に正直に言ったら怒んないもん。本当に怒んない。本当に怒んない。本当に、うん、すいませんでした。あと一つ聞きたいんだけど、コーラ飲んだでしょ？それはないって。お前が今買ってきたんだろお前。はい、どうも帰ってきました。帰ってきたね。疲れた。で、旅先で見事に元気を引けたということで。そう、奇跡。イエス。というわけで、じゃあ採点、旅と劇の採点をお願いします。まず旅の方から。旅の方から、ね、あ、自転車で行ってきたんですけど、その行ってるところをね撮れなかったと。撮り忘れです。この写真で、ね、自転車で行きましたっていうのを。まあ、はい、はい、じゃあお願いします。旅の方から。あと、すいません、今マッキーないんで青紅やらせていただきます。はい、まず旅にちょっと手元見せてもらって。 OK。 旅まずちょっと遅いなこれ。もう映ってない。まあいいか。で、劇も終わってんか。劇も、おお、ビンゴだ。やったー。意外と早く終わったね。終了しました。いや、ビンゴが終了なわけじゃないんだよ。あ、違うの。11月中にいくらでもやっていいのこれ。あ、そうなんだ。そうだよ。でもやりたくない。じゃあまず旅の採点から。はい、あとじゃあ旅の採点をお願いします。ね、はい、前回ガンプラの根性試しが7点という7点高得点。高得点ね。よいしょ。高得点だったんで、はい、今回旅はね、わりかし良かったね、行きは。そうね、楽しかったね、行きは。行きはね、帰りね、行くとこ変えたしね。そう、はい、だけどね、帰りね、実の話言うと、俺すっごいちょくちょく泣かず言ってた。実験中、あやめずって。うまい。まず言ってたよ。うん。行くよ。3、2、1。6点。ああ、意外とよかった。5点以下出したら打ち殺そうと思ってた。ああね、はっきり最初4点と悩んだよ。ああ、そしたら俺に殺されてた。いや、でもね、楽しかった。そうだね、うん、旅ってこういうもんだよね、やっぱ。本当に楽しかった、うん、それしか言えない。よかった。最近暇があれば旅してるのにね、うん、旅慣れしてきた。だから少し楽で行けたし、うん、楽しかった。で、次、劇の採点。劇は全アドリブでやって楽しかった、ね、楽しかった。これは高得点狙えたり、ね、そうか、この動画の方が後に投稿されているわけか。で、続いて10点中なんだ。おい、早くしろ。なんだこれな。ダン。5点。あー、意外と低い。あのね、俺はね、うん、楽しかっただけだよ、感想が。まあそうだね。それ以外何も言えない。別にクオリティが高かったとも言えず。そう、言えず。そう、ごめんなさい、一ついいですか、うん、旅限定シリーズこれダメです。じゃあまずビンゴ、ワンビンゴしたってことで。はい、何個あるんですか。あるんですよ、それが。うわ、やった、ご褒美か。どれだけのご褒美が待ってんのかな。1回目は、はい、1回目はプラス5点。というわけで今回はね、採点の動画でした。はい、それではまたね。おまたね。じゃあね。